はい、こんにちは。今日はですね、台風が27号と28号が発生してですね、また、例の26号のコースを取ろうとしています。それでですね、皆さんに Google Earth で台風を衛星の状況を見せ方を教えたいと思います。まあ皆さん Google Earth で天気の雲の様子、衛星写真を見るのはできると思いますけど、まあ知らない方のためにご説明しますね。これが現在 Google Earth の画面ですね。立ち上げたところの起動した画面です。はい、こうすると前後に、はい、マウスのスクロールボタンでこういうふうに、はい、動きますよね。ここで上下します。こういうふうに地球が動きます。はい。で、日本のところに持ってきてますね。でですね、ここのツールという書いてあるところの下のこの四角い窓をクリックしますと、こういう横に出てきます。はい。そこのレイヤーというところですね。レイヤーのところの天気のところにクリック、チェックマークを入れます。はい。と、雲の衛星写真がこう出てきますね。でこれはまあ閉じます。すると。はい。消したい場合はチェックを外せばいいと。はい。これが現在の台風27号ですね。これだけはっきり見えますんで、まあ他の、まあ、ヤフーとか、まあ、天気の気象台の衛星画像を見るのもいいんですけど、こういうふうに Google Earth だと、こうなんかよりリアルに見えます。はい。これ写真を撮ることもできます。はい。そんなわけで、これが27号ですね。はい。見方と及び、こう、拡大写真を今見せてます。はい。興味のある方は、台風に興味のある方はないと思いますけど、まあ、進路とか方向とかが気になったらですね、ぜひこれで、見てもらうと、また違った見方ができると思います。場所も出ますんでね、ここ、現在、こういうガム島の西ぐらいにありますね。はい。で、フィリピンの、東ですね。にあります。はい。ここがガムですね。ガム島がこの辺ですね。ガム島って書いてありますね。この辺。ちょっとどこだったかな。ちょっと、はい。北マリアナ諸島。ガムですね。ここがガム島です。これパラオですね。パラオ、ガム。はい。で、こちらに行って、まあ、日本が、はい。まあ、こっちの方がですね、大体位置関係がよくわかりますね。九州がここにあります。屋久島がここにあって、沖縄がここにあります。現在、台風の大きさがこれぐらいですね。はい。現時点。今、放送しているのは21日の午前11時ですけどね。27号の、これが衛星の写真です。Google Earth で見ているところですね。これですね。綺麗な円でですね。ちょっと今後のね、台風の進路、どうなるか、ちょっと微妙ですね。はい。僕は福岡に住んでるんで、まあ、この調子でいったら避けれると思うんですけどね。まあ、伊豆大島の人なんか大変だと思いますんで、十分気をつけてください。はい。その次の、まあ、28号も発生してですね。だんだん27と同じ進路方向を向いてますんで、こういう、この、大体台風っていうのはですね、一度その進路を通ったら、その後を追う傾向にあるんですよね、同一進路を。はい。だからですね、まあ、十分の警戒を要しますね。僕は気象予報士でも何でもないんですけど、これを見てそう思いますね。今年はなんか台風が発生がすごいですね。海水温が高いんでしょうね。これ、そのところの温度も出ますんでね。興味のある方はぜひ Google Earth を立ち上げてみたらいかがでしょうか。これが雲の様子ですね。はい。ここら辺もちょっと熱帯みたいな、なんか出来かけの卵みたいなのがあるのが気になりますよね。台風が、今、日本に近づいている27号がこれです。28号がこれですね。28号はこっちの方向に向かってますね。だから、同じ方向に向かって27号の後を追うように追ってますんで、
十分注意してください。これは熱帯に変わったんで、熱帯低気圧なんで大丈夫ですけど、まあ、こんな風に Google Earth でこういう風に台風の衛星写真がくっきり見えますんで、はい、皆さん興味ある方はぜひリアルに見れますんで、ぜひ台風の雲の衛星写真をこれによって見るという方法があるということをご理解できたらいいかと思います。ではまた。